はい、皆さん、こんにちは。こちらはですね、ステイホーム、ステイギークと題しまして、東京工業大学の D ラボ未来社会デザイン機構が、緊急企画として開始したチャンネルになります。この企画では、東工大のとんがった研究者たちに、敬意を表してギークと呼ばせていただいて、毎回15分ぐらいお時間をいただいて、この状況下どんなことを考えていらっしゃるかというお話を伺っています。で今日のゲストは、工学院機械研坂本先生です。坂本先生、今日はよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。坂本先生は、在外研修ですかね、ちょうど帰国されたところだと伺っているんですけれども、はい、どんなふうに今生活されていらっしゃいますか？そうですね、先週の、末にですね、フィンランドから帰ってきまして、それまで約1年間、フィンランドに滞在してました。で、フィンランドにいた時にこのコロナの、パンデミックが起きて、フィンランドにいながら、リモートワークになったという感じで、その在外研修の後半はちょっと自宅になってしまったんですけども、それで、でも貴重な経験をして、先週帰ってきて、今はまず14日間の滞在期間ですね、自宅待機期間で、幸い PCR 検査も陰性でしたので、おとなしく、自宅にいるところです。そうですか。今日出していただいている背景は、それはフィンランド。はい、そうですね、これ最終日にフィンランドを出発する日に朝に散歩をした時の、近所の通路湾という湾の風景で、この白鳥がちょっと真ん中にちょっと見えます。白鳥が子育てしている様子なんかも見れて、非常に自然に囲まれた、ヘルシンキのその首都のど真ん中なのにこういう自然に囲まれている、すごいいい環境だなと思います。素晴らしいですね。でも夏はすごくいいんですけど、冬は夜が非常に長くて、なんかフィンランドに行くと、まず最初に辛いのはその冬の暗さだと言われて、なかなかその洗礼は受けましたね。もう夕方から暗くて、で、朝10時、11時ぐらいまで暗いので、なかなか最初はちょっと気がめいるんですけど、だんだんそれに慣れてきて、季節によってすごい季節がバーッと変わる、その太陽の運動が変わるっていうのが、すごい自然を感じられて、なんか宇宙好きとしては楽しい経験でした。宇宙を感じるわけです。その大きい太陽系と地球の関係とかを。それであんまり日本にいた時は意識したことなかったんですけど、本当に地軸って傾いてるんだみたいなことを思いましたね。そうですね。もろにですもんね。はい。なるほど。フィンランドでの今回の新型コロナウイルスの対応ってどんな感じだったんですか？そうですね、フィンランドは、ヨーロッパから中心から少し離れているということもあって、なかなか患者も、そんなに出てこなくてですね、でも非常に対応が早くて、イタリアなどで患者がたくさん出た段階でもう入国は制限して、それで首都圏もロックダウンになって、非常に対応が早かったっていうのが印象的です。学校も休学になりました。けれども、そうですね、日本とすごい違うなと思ったのは、まずその政治家の会見がすごいかっこいいいいなと思って、そもそもフィンランドって首相が34歳の女性で、非常に若くて、で閣僚も半数以上が女性なんですね。でその会見の時にその首相が立って、で周りちゃんとソーシャルディスタンスを取りつつ、女性ばっかりで会見をしていて、日本の会見場すごい密になってて、見るだけで心配になるような状態だったんですけど、そのフィンランドはなんですかね、バーバルなメッセージよりもこういうふうに過ごしてくださいっていうような過ごし方を会見で示そうとしてて、なんかデザイナーっていうんですかね、デザインがすごいうまいなと思って、やっぱさすがにデザインの国というか、これどうやってデザイン教育してるんだろうというふうには思いましたね。すごいですね。そんなところにもその国が大事にしている教育だったり政策だったりっていうことがもう見えてわかるっていう。そうですね。なんかこのコロナで取るべき行動っていうのも、なんかイラストで書いてるのがすぐ出てきて、であとなんか気をつけることと、これはやっていいっていうのがちゃんとリストになって書いてあって、そこはこういう情報発信って日本ではほとんどなかったなと思って、でもこれ誰が考えてこういうふうにちゃんとこれはやっていいですよ、でも公園で散歩ちゃんとしましょうとか、ジョギングはいいですよとか、
なんかそういうやっていいことが書いてあって、うんこの、まあ、違いは大きく感じますね。さすがっていう感じがしますけど、でもとはいえやっぱり急にそのロックダウンしたり、遠隔でね、小学校の授業をしたりとかって、やっぱりこう現場大変じゃないかなと思うんですが、実際いかがでしたか？そうですね。いや、でも、まあ、想像以上にか驚くほどスムーズに移行していて、まずそうですね、まあ、大学もリモート授業になったんですけども、大学突然封鎖するって言って、来週からズームだって言って、もうすぐにその次の週からズーム授業に早い。変わって、で私、ちょうどその2週間後に自分の授業の担当があったので、慌ててこうツールとかを勉強したんですけど、もうそのアールト大学、私フィンランドのアールト大学というところに行ってたんですが、まあ、その大学の中にもうオンラインの教務システムがあって、学生の情報も見れるし、まあ、学生のそのレポートの提出とか採点ももう一つのツールでできるようになってて、だから Zoom の案内とかもそこで出せばよくて、なんかすごいリモートに慣れてるっていうか、まあ、IT のそのインフラが整っているとこんなに違うものかなというふうには思いました。なるほど。あと小学校の方もすぐにリモートに切り替わって、私小学校の小学生の小学生の子供2人いるんですけども、特に長男の方はWhatsApp グループに入れって言って、WhatsApp って日本でいう LINE みたいなものなんですけど、そのグループに入れというのを子供が入って、子供たちみんなスマホ持ってるんですよね。それで、WhatsApp で宿題とか出てきて、で提出っていう感じでやってて、それで結構そこの担任の先生が創意工夫でやってる感じがあって、現場に裁量権があるんだなと。それはめちゃめちゃ重要ですよね。柔軟に動くためには現場に裁量権がないと何もできないですからね。なんで、ツールもコロコロ変わったり、ちょっとGoogle じゃなくて、じゃあやっぱりマイクロソフトの Teams でとか、ツールもコロコロ変わったんですけど、なんか手を変え品変え先生が、なんかいろんな工夫してて、宿題も面白かったですよ。なんか春の兆しの写真を撮って送ってきてくださいとか、5メートル離れてると思う木を探してくださいとか、なんかそういう、課題やってて、なんか楽しそうにやってました。素晴らしいですね。なんか日本とはなんでここまで違うのかなと思っちゃいますけど。いやでも意外にそのメンタリティーがすごい日本人と似てて、それがだからフィンランドにいて一番不思議だったのは、すごい性格はみんなこうおとなしくて、謙虚な人たちで、あんまり社交的じゃないんですよ。私昔アメリカに住んでたというか、大学院アメリカで卒業しているので、6年間アメリカにいたんですけど、アメリカ人といってばやっぱこう胸張ってはっきり喋らなきゃみたいな、こう外行く時テンション上げなきゃみたいなあったんですけど、フィンランドはみんなおとなしくて静かで、もう沈黙を全然恐れないというか、サウナでみんなね一緒にいても黙ってても何にも言われない文化なのに、人柄はこんなに似てるのに、どうしてこの社会のシステムにこんなに差があるのか、IT も整ってるし、政治家もみんな若いし、そうですね、なんかそういう違いがどうして出るのかな、例えばイノベーションエコシステムが整ってて、ベンチャーもどんどん起きてて。社会がこんなにどうして違うのか、何がこう違ったらこんなに差が出るんだろうっていうのはすごく不思議に思いましたね。本当ですね。考え込んじゃいますね、本当に。ちょっと今度は先生のご研究の話も伺いたいなと思うんですけれども、先生の研究をざっくりちょっと説明していただくと、研究は宇宙工学という分野で、特に宇宙構造物工学、宇宙構造物工学と我々呼んでますけども、人工衛星に載せる、構造、特にその展開構造という小さく畳んで宇宙空間でパタパタパタッと開く、太陽電池パネルであるとか、大型のアンテナ、そういうものを開発するっていうのが私の研究分野で、もともとシミュレーションを主体にやってたんで、博士論文とかずっとシミュレーションでやってたんですけど、東工大に来てみると、ものを作れる学生さんがすごいたくさんいて、びっくりして、むしろ私が教えてもらいながら一緒に人工衛星を作って、ちょうど去年、2019年に、私にとっての1号機の人工衛星を、超小型人工衛星を作って打ち上げたところです。
でもそれで、人工衛星のサイズってどのぐらいなんですか？超小型って言超ったら。小型っていうのはですね、10センチ ×10 センチ ×34 センチで、両手のひらに乗るぐらいの大きさで、4キロのものですね。まあ、これぐらいだと、なんとか学生さんだけで作れるレベルですね。で、そういうのを自分たちで作って、もう実際に宇宙で実験できちゃう時代に今なって、で、こういうのが実現したのって10年ぐらい前で、そこでもうイノベーションが起きたわけですね。この宇宙の研究の仕方がガラッと変わって、これまではシミュレーションとか、それから NASA とか JAXA とかの大型衛星に乗せてもらって実験するんですけど、10年ぐらい前から自分たちでもその人工衛星1機作って実験できちゃうようになったんで、それをまあ、研究していて、でフィンランドに行った理由は、フィンランドの受け入れ先のそのアールト大学の先生が同じように小型人工衛星を作ったんですけど、そこの学生たちがすぐに会社を作って、その大学のインキュベーションのその支援を受けて、リモートセンシングの会社を作ったんですね。でそれが今や宇宙ベンチャーの一つのなんか大きな会社になってて、すごい勢いのある会社になってて、どうやったらそんなことができるんだろうっていう、すごい不思議な思いもあったので、まあ、それが一つの理由ですね、フィンランドに行った理由。宇宙空間に行って展開する仕組みっていうところが特に重要なのかなと思ったんですけれども、具体的にはどういうふうな展開、それは例えば地球から制御して展開する瞬間を制御するとか、そういう話なんですね。そうですね。まあ、いろんなことが難しいのは、そもそも普通人工衛星って地上で宇宙で動くのと同じような実験をみっちりやって、で地上で完全に動きますねって確認してから宇宙に送り出して、でまあ、リモートで無人で動くんですけど、この私がやってるようなその大きな展開構造っていうのは、なかなか重力があったり空気があったりすると宇宙空間が模擬できないので、チェックできないんですね。だからこう畳んでこう開けば宇宙で行くだろうっていうのを、なかなかそのリアルな実験で確かめることができないっていうのが、まあ、難しくても一番面白いところなので、この研究分野があるんです。で畳み方としては、まあ、折り紙サットっていう名前なんですけど、折り紙サット1っていうのを作って、まあ、折り紙の方式で畳んで、それで、そうですね、まあ、地上からスイッチを入れると自動でパッと開くと。開くんだけど、それなかなか地上で実験するのは難しいから、じゃあもう宇宙で実験してしまえっていうような感じで作ってます。宇宙で実験っていう感覚がすごいですね。ね、いや、これが本当にできるようになったのはもう先人たちの、偉大な先人たちのその蓄積があって、もう巨人の肩に乗るっていう科学の方法論そのものだと思いますけど、そうなんです。なんでそのなんですかね、この大型展開構造の研究って自分が宇宙にいるかのような感覚にどうやったらなれるかっていうのを結構考えてるのかなって。今回このコロナの影響でリモートワークが増えて、リモートワークって結構我々が普段研究でやってることと一緒じゃないかってそうですね。で宇宙に行けないし、その開いてるとこ見れないけど、もし見れたとしたら、まあ、こう動いてるはずでみたいなのをシミュレーションとか、まあ、数式とか見ながら自分の体に想像するんですよね。で、なんか結構これアスリートと似てるかもしれないとかも。面白い。想像するんですね、体でなんかこういう感じだろうっていうふうに。そう。なんか発想ってやっぱ自分の体からしか出てこない。これエンジニアリングデザインプロジェクトで、前回の斉藤茂樹先生とかとよく話してることで、どうやって人間の新しい発想ってできるんだろうっていう話があるんですけど、まあ、やっぱり考えるのは自分の脳みそなんで、自分の体からは出られないから、自分の体にどうその新しい発想みたいなのを理解させるか、その世界に自分を持っていくかっていうことだと思うんで、そういう文脈で考えたら、私がやってるその宇宙構造の研究っていうのも、その無重力空間で構造ってどういうふうに振る舞うんだろうっていうのを理解できる体に自分をトレーニングすることなんだなっていうふうにすごい思って、それが分かったっていうのは結構今回のフィンランド留学して、そういうのがすごい肌感覚としても分かって、なかなかすごい、いい経験でした。
面白いですね。なんか東工大の研究って言ってこう数値に変換してこう理解するとかそういうレベルでこう語られがうちだけど、ん、実はそれだけじゃなくって自分が宇宙に行ってる感覚とか宇宙だったらこう展開するだろうみたいな感覚とかそういう身体的でもしかしたらちょっと職人的な感じもするところがないとやっぱり発想って出てこないっていううのがすん、ごく面白いですね。そう、これはエンジニアリングデザインプロジェクトをやってるおかげで、学生さんがこの5年間ずっとこう苦しんで、まあ、我々授業で新しいプロダクトを作ってもらうっていう授業をやってて、その新しいものが出る瞬間みたいなのをこう見てると、これやっぱりこうチームが集まって人と人の体が触れ合ってなんかこうコントとかやってもらってこの体が近いところでこう笑い合った瞬間にパッて出るみたいなの見てて、こう新しいの発想ってこういうことかみたいな、なんとなくセンスが分かってきて、でそれを自分の研究に置き換えると、そういえば自分のその展開構造宇宙でどう動いてるか自分でよく知らないなみたいなのがあってですね、はい、まあだからいっぱい解析もやるし、数式も立てるんですけど、要するにそういうのをなんですかね、伴走者っていうか、まあ、翻訳者として自分が見たい世界を見てるんだなっていうような、なんか解釈に最近たどり着きました。面白いですね。そういったこう先生の宇宙からの視点っていうのを取ったときに、今回のこう新型コロナウイルスの状況とかってなんかどんな風に見えたり。そうですね。でも私本当に SF が好きだったんで、こういうシチュエーションって SF だともう使い古されてネタにもならないぐらいのもので、なんか本当にこう歴史の中を生きてるんだなって、私が子供時代だった1980年代にもいろんな優秀な SF ありましたけど、あの予言って本当に当たるんだっていうか、自分って本当に歴史の中に生きてるんだなっていうふうに感じて、特に私子供の時代に好きだった宇宙船地球号っていう発想とか、これは、バクミンスター・フラーっていう人が言い出したんですけど、あとはカール・セーガンっていう人が、ペール・ブルードットって言って、宇宙の中に点としてある青い点が地球だっていうような話とか、あとはジェームズ・ラブロックっていう人がガイア理論って言って、地球っていうのは一つの生命体だっていうような理論があったりとか、そういうのに結構没頭してたので、今のそのコロナウイルスっていうのは地球全体が風邪ひいて、我々宇宙船地球号の中にこうトラブルが起きたんだと思ったら、思うと、じゃあ自分ってその宇宙船地球号の乗組員として何できるのかなと。で大体この SF のヒーローたちはですね、こういう時にすごい新しいソリューションを思いついて、チームメイトと力を合わせて大活躍するわけなんで、なんか自分が主人公だったらなんかどういうふうに活躍できるかなとか、そういうふうには考えますね。素晴らしいですね。なんかスケールが大きいと同時にすごい前向きな気持ちになりますよね。そういう SF を通して今の状況を考えるにするとね。最後にちょっと、特に統合体制に向けて何かメッセージとか、この状況下こんなふうに過ごしたらいいよ、こんな本読んだらいいよ、なんかメッセージがあったら教えていただけますか？はい。でもメッセージ言えるほど偉い人間でもないので、最近あった話をいい話、自分がいい話だと思っている話をちょっと話すと、この、コロナでみんな自宅待機になって、それで4月も新入生来れなくて、東工大の学生とリモートで私やり取りしてたんですけど、新人勧誘のコンペができないと、うちの研究室いつもマイコンコンペっていうのをやって、アルディーノっていうマイコン使って、新しいものを作って、新人1人ずつ作ってもらって、で先輩たちが採点するみたいなイベントをやってたんですけど、それが今年はできないからどうしようみたいな話になって、でもなんか中止しようかとか、研究室があくまで、延期しようかみたいな話もあったんですけど、いやそこは絶対やるべきだと。で別にリモートでもできることを考えようって言って、で結局3次元 CAD っていうその図面を描くソフトを各人入れてもらって、新しいメカニズムを設計するコンペをやったんですね。そうするとなんか今まで以上にすごいインタラクションが起きて、もうしょっちゅうなんかズームミーティングやったり、あとスラックっていう
はいチャットツールを使って、もう先輩後輩が入り乱れてなんか議論を始めて、で結果としてすごいクオリティのものが新人がですね、2週間ぐらいでその CAD の使い方を覚えて新しいメカニズムの設計やれて、これってなんかリモートになった方が良かったんじゃないみたいななんでこの状況で何々できないとか言うんじゃなくて、この状況でもこれだったらできるって言ってやってみると、実はその制約がある方が人間って発想がすごい膨らむんで、この制約を万人にすごいいい場所に行けるっていうのを、なんかその4月の段階で見てたんで、学生さんにもそれ一緒に共有することができたんで、すごい良かったなと思って、うちの研究室の学生さんすごいみんな優秀で、私がもう本当教えてもらうことばっかりなんですけど、そういうことで、みんなほらこんなできるじゃんっていうのが、それを見せれたっていうのがすごい良かったから、なんか、何々できないって縮こまるんじゃなくて、この制約だったら、これならこれできるって言うと、すごい新しいところに行きつけるんだなっていう、なんか本当に、我々今未来に住んでて、本当にリモートワークなんて未来の世界だと思ってたら、もうそれをこう強いられる未来世界に先に来れたっていうふうに考えると、いろんなやり方があるんだなと思いましたね。はい、そういう意味で、じゃあそのカール・セーガンを進めておくと、さっき言ってた、宇宙船地球じゃないですね、ペール・ブルードットっていうのを書いたカール・セーガンの本とか、コスモスっていうのが一番有名ですけど、あとはそれの今のカール・セーガンの日本人版が今現れていて、小野正弘さんっていう人が書いた、宇宙に命はあるかっていう、彼は本当にカール・セーガンみたいな仕事をしているので、ぜひ読んでみると、そういう宇宙の研究となんですかね、地球の未来みたいな話がちゃんと書いてあるんで、面白いと思います。素晴らしいお話で、先生どうもありがとうございました。本当に宇宙の視点に立つっていうと、なんか全てがひっくり返って見える気がして、とても面白いなと思いました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。